皆さんこんにちは。小さなパン工房です。来週からなんと北海道に行きたいと思います。北海道に向けてキャンピングカーの詰め込み作業ですね、はい、をやりたいと思います。はい、出発まであと1週間ありますので、一回キャンピングカーの、ね、中身を見て、何がいるかいらないか判断して整理整頓したいと思います。はい、はい、北海道はね、私初めてなんで楽しみですね。楽しみ敦賀からフェリーに乗って、はい、夜中の12時に乗って着くのが8時ぐらいだったと思います。確か夜のね、はい、はい、じゃあね、まずキャンピングカーに何を積みましょうか。絶対にいるものは、はい、冷蔵庫、はい、ポタ電、ポタ電、あと寝具ですね。寝具ですね。北海道の夜は結構涼しくなるみたいなので、でも調べたんですけど、はい、23、4度でした夜。はい、うん、じゃあエアコンいらないね。でも福井も26度とからしいよ、最低気温。まあ、最低気温なんで。私がね、一番北海道行くのに心配してたのは電気なんですよ。あのほら、夏だからエアコン使うでしょ、うん、北海道行ってもそんなに観光をあちこちして歩く予定はないの。ないんかいみたいな。最初の5日間ぐらいは私と旦那さんで北海道行きまして、はい、あちこち行くのね。はい、はい、でその後に母が合流するんですけど、その目的がまた三者のおかげです、はい、なんで、はい、その間はきっと札幌市内からそんなに動かないので、はい、走行充電もできなくて、はい、ちょっと電気が心配ってことです、ね、はい、そうです、そうです、はい、ポタ電はどうしますか。大きい2000アンペアもあるし、ちっちゃい750もあるし、1000ワットもあります。私はちっちゃいので十分足りるんですけど、どれがいいと思いますか。ちっちゃいのでいいかなと思ってます。あれ、このポタ電は充電速度が速いので、まあ、ちょっとの間走るだけでもすごい充電してくれるかなと思ってます。冷蔵庫はどう思いますか。冷蔵庫に何を入れるかですよね。何を入れる予定ですか。あんまりないよね、まあ、飲み物ぐらい。お茶とコーヒーぐらいかな、うん、だからちっちゃいのでいいか、あれで、うん、バッテリー付きのやつ。はい、バッテリー付きがやっぱり一番いいね、あれは楽だと思います。バッテリーで電力を賄ってくれるっていうのがすごいいいよね、うん、じゃああれにしましょう。はい、結局一番ちっちゃいのっていうことですね。やっぱり場所取るとね、そう、狭いからね、はい、物をいっぱい持っていくと大変なんで、最小限にとどめて準備したいと思います。はい、はい、じゃあまず水、まだ入れませんけど、これね、水、これと別に飲み水はペットボトルの水持っていきますね。こんな水をね、何本か持っていきましょう。それと冷蔵庫です、はい、ちっちゃいけどね、はい、まあ、ちょっとした飲み物とか入れられればいいかなと思うんで、このちっちゃいのでやりくりしましょう、はい、そしてポタ電もこの一番ちっちゃいやつ750、これちっちゃいのを持っていきましょう、はい、あとこちらのシュラフですね。もしかしたら寒いかもしれないので、一応これを一つ持っていくのと、はい、普段はタオルケットで寝る予定ですかね。はい、はい、タオルケットを2個、はい、で枕でちょっとした上着、はい、はい、じゃあ積みますか。はい、はい、はい、じゃあ積み込みましょう。はい、シュラフとポタ電と、あとこちらですね、はい、ロロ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 じゃあこれ、いらないものを下ろしましょう、はい、この冷蔵庫を置き、重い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 よ、重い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 、つけてね、はい、冷蔵庫はここでいいですか。はい、私とお母さんならそこに置いても多分ね、こう寝れるけどね、寝れますか旦那様。問題は私の旦那ですね、はい、それかこれもういらないから下ろすか。確かにそれはいらない。じゃあ2人で協議の末、はい、今回の北海道旅にはこちらを置いていくことにしましょう。はい、冬はね便利だけど夏はあんまり使わないかなと思うんで、はい、あ、それとですね、今度ですね、唐湯さんのところに行く予定があるんです。嬉しい、9月にね、はい、なぜ行くのということですが、ここ、はい、ここですね、ここ、はい、ここに電子レンジを置いてもらう予定です。はい、はい、それとですね、こちらにも
棚を作っていただいて、はい、電気ポットとか、はい、オーブントースターなどを置けるような棚をここにつけてもらう予定です。おそれとですね、はい、それとですねまだ言ったんですよ、もう欲張りなんで私。こちらのここですね、はい、給排水システムをちょっとバージョンアップしようと思ってます。なるほど、はい、排水システムを簡単に流せるようなものに変えてもらう予定です、はい、ほう欲張りです私は。ハッピーワンプラスみたいになるって感じですね。そうハッピーワンプラスに近づけようということです。なるほど、はい、ここねそれもカラユーさんに相談したところ、はい、相談に乗ってくれまして、はい、今度行く予定でございます、はい、楽しみ。はい、はい、ということで久しぶりに後ろにクッションを取り付けました。はい、なんか広くなったな。はい、はい、そしてじゃあ冷蔵庫はどこに置くのということなんですが、冷蔵庫ははい、じゃあこれはここに入れますね。はい、はい、はい、でこれちっちゃいからねここに置きましょう。これもこっちしたりこっちしたり走行充電使えるからね。はい、はい、何日間旅行行く予定ですか。約2週間の北海道の旅になりますので、旅になりますが、こちらの小さい冷蔵庫と小さいポタ電で頑張ろうと思います。はい、はい、多分行けると思います。じゃあちょっといらないものないか検査。はい、検査しましょう。はい、はい、これいらない。はい、いりません。今回ここで寝ないからね。はい、はい、それはサンシェード、サンシェード前寝るときにね、はい、これは必ず入れます。入れます。はい、ここには毛布が入ってます。一応入れときますか。はい、寒いといけないんで。はい、まあ、クッションみたいなもんなんでね。クッションなんでここ置きます。はい、はい、クッション。踏み台いりませんね。いりませんね。これキャンプの時はいります。外用の足いらないね。外にテーブル出すことはないから、ないです今回はね、はい、これも下ろします。はい、じゃあここの検査をしましょう。これお風呂セットが入っております。いりますね。はい、いります。でお水いりますね。お水、そしてバスタオル、はい、いります。これジャンパー、雨降るかもしれないからね。そうですね、はい、ここ入れます。はい、すっきりしております。こちらは大丈夫ですね。はい、はい、じゃあこちら、はい、これガスいらないね。これガスいりません。ガスいりませんね。はい、はい、ちょこっと家電は一応入れておきましょうか。はい、はい、炊飯器いりませんね。はい、いりますか。でも買ってくか。一応持ってきますか。私と母の旅では使うかもしれません。そうね、はい、おかずだけ買ってね。はい、そんな暇ないかもしれんけど、まあ、IH 一応入れておきましょう。はい、まな板、まな板は使うかもしれない、はい、フルーツ食べるかもしれない。そうだね、楽しみ。鍋一応置いておきます。ますね、はい、はい、そして食器セットいりますね。一応、はい、一応持っていきましょう。一応いります。はい、除菌のやつと、はい、マスクと石鹸、はい、でこれ説明書ね、何かあった時のために。はい、はい、オッケーオッケー。上はいらんもんないですか。上はね、ここ開けれないわ。ちょっとじゃーん。これ何。これはね、ヘッドライト、トイレ行くときに。ちょっとここ整理しよう。やばいって。はい、すっきりしましたね。乾パンとかスープとかカップ麺が入ってます。はい、でこちらは袋類とかミニトイレ、ゴミ、はい、袋とか、はいはい、こちらはタオルと布巾類をここに入れます。はい、ね、そしてここはインナー類をここに入れてください。はい、はい、閉めます。はい、はい、で開けます。ガーン。ここはねストック類が入っております。はい、いらないものは下ろします。はい、こんな感じです。はい、はい、ね、こっちはですね、これはですね、あのコード類が入ってます。はい、まあ、大体そこにあるということです。はい、大体ここを探してください。はい、でそしてここはですね、ここコップとコーヒーセット。何人呼ぶ気ですか。何容器ですか。はい、いっぱい入ってますので。わかりました。はい、これはもう出す気ないんだね。はい、出さない。なるほど。はい、ここはこんな感じ。箸とか調味料、はい、歯磨きとかこういうものが入っておりますので、はい、好き
きに使ってください。わかりました、はい、もう雨が降った場合はこのまま土足で上がってください。ここまで。わかりました、はいはい、雨降るかもね、知れないから。はい、じゃあこれはいらないものは下ろします。すごいいっぱい出てきた、はい、いらないものいっぱい出てきたな、はい、これは下ろしましょう。はい、はいはい、ということで無事準備が終わりました。たくさん下ろしましたね。たくさん下ろしましたね、はい、だいぶ身軽になったと思います。はい、電子レンジ下ろしたしね、はい、ガス台も下ろしたしね、はい、車は軽くなったと思います。はい、はい、これでお土産いっぱい詰めますね何を買う気なんでしょう何を買う気なんでしょうか、はい、北海道美味しいものたくさんあると思うので、はい、楽しみたいと思います。はい、はい、じゃあ安全運転で行ってきてください。はい、はい、途中から私も合流しますので、はい、はい、またこちらの様子を動画でお届けしますので、はい、ぜひチャンネル登録して待っていてください。はい、よろしくお願いします。お願いします。いつもご視聴ありがとうございます。ありがとうございます。チャンネル登録よろしく。